やっぱいいかいいかちょっと仲間でライブですね。わあ。中国人気があるのかな。ファンクラブの方を先行予約を応募しとつもりが先行予約の先行予約みたいなのがあったらしくて、それを書いてそうそれを知らなくて。予約したのにこんなに連絡来んのやろってみんな当たったとか言いよんのに話なくてみたいに思えたら、あ、先行の先行で気がしました。わあ、いい感じだな。何か入る？はい。日本語がうますぎる。上手だ。ねえ。全然並ばんじゃん。並ばんね。めっちゃ並ぶかと思った。グッズもじゃあこんな感じでいけるかな。ペンライター買いたいよね絶対。やっぱりいるよな。ライブに入るならいるっていいよね。わあ。かっこいい。감사합니다. 안녕히 가세요. 예. 도로 여기. これあれやな。ファンクラブのさ。フィバースでファンクラブの会社にしたらそれかもらえるやつ。マジ？並んでないやん。あの辺は交換で。ああ。もらわないと。どんぐらい並ぶかな。すぐでしょ。すぐかな。駅の時にパパパって感じ。いい？でも私はこのなんか列だって入れる。あ、これにすら入れんの？ここで。あ、会員証見れないけど。提示しないといけない。あー、誰？J。あ、J。この見えるじゃんすぐ。どうしよう。T シャツかわよ。うちがないからもうペンライト一択だわ私。じゃあ全滅？全滅。マジか。これもちっちゃいやつもな。泣いちゃうよ。美女いい。美女が良すぎてそれはみんな買うわ。結局みんな美女がいいんだよ。そう、誰も顔が悪い人いない。
あー、この時間やから。あ、そうなの？うわあ、奥の人たちがかっこよすぎて。ほら走ってる。いい感じ。同じ。あ、なんか服装も合ってる。あ、緑。うん。いい感じ。イエーイ。こっちと仲間で。こっちと仲間で。いいですか？買って。はーい。この量はやばい。こっち側。わからん。